20年前に家から追い出した妻の墓を訪れた不妊症の億万長者が、墓石で泣きじゃくる19歳の少年の姿に青ざめ、そこで彼が発見した事実は、誰もが耳を疑うものでした。この物語では、一つの決断がもたらす取り返しのつかない結末と、時を超えて真実の愛が起こす奇跡を、あなたの心の奥底に問いかけます。東京の凍てつくような12月の夜だった。高橋健三は、マホガニーのデスクにクリスタルのタンブラーを叩きつけた。高級なバーボンが入物の書類の上に飛び散る。普段は役員会議の戦場で冷静沈着を保っている彼の顔が、怒りと信じがたい思いで歪んでいた。妊娠しただと、歯を食いしばって絞り出した言葉だった。その子供が俺の子だと、本気で信じろとでも言うのか。暖炉のそばに立っていた静香は、まだ平らなお腹をかばうように両手を当てていた。いつもは温かい光で踊っているエメラルドのような瞳が、こぼれ落ちそうな涙で揺らめいていた。健三さん、お願いです。信じてください。私が他の誰かと関係を持ったことなど一度もありません。これは、私たちに起きた奇跡なんです。彼の乾いた笑い声が、部屋の緊張を切り裂いた。奇跡だと。国内中の専門医に見てもらったんだぞ。診断は明白だった。俺は子供を作れない体なんだ。だから言ってみろ、静香。お前が宿しているのは、一体どこの誰の奇跡なんだ。柱時計の秒針が、無慈悲に時を刻む。二人の間に重い沈黙が伸びていく。外では雪が降り始め、東京の街を偽りの静けさで覆い尽くしていた。あなたを愛して、この5年間、誠実に尽くしてきました、と静香は囁いた。あなたを裏切ったことなど、一度もありません。健三は椅子から立ち上がり、彼女の華奢な体の前に立ちはだかった。母が言っていた通りだった。お前は最初から俺の財産が目当てだったんだと、彼の声は、危険なほど低くなった。母の言うことを聞いておくべきだった。お義母様は、一度も私に心を開いてはくれませんでした、と静香は答えた。その表情に、珍しく反抗的な光が宿った。ちょうど今のあなたが、私たちの子にチャンスを与えようとしないのと同じように。健三はモネのオリジナル絵画の後ろに隠された金庫に向かい、手慣れた手つきでダイヤルを回した。彼は小切手帳を取り出すと、ペンが紙を突き破らんばかりの力で何かを書き殴った。ほら、彼は切手を彼女に突きつけた。これを持って、俺の前から消えろ。今までの奉仕に対する退職金だと思え、静香は、の金額を一別すらしなかった。お金で私を買えるとでも、あなたの子を連れて消えるための、口止め料だとでも言うのですか。俺の子ではないと彼は冷たく訂正した。そして、そうだ。まさにそれが俺の望みだ。明日の朝までに出て行け。静香が、どうにか尊厳を保ったまま背を向けようとしたとき、健三は付け加えた。もし俺に連絡しようとしたり、この件について何かしら要求しようものなら、俺の弁護士が、お前を社会的に抹殺するだろう。寝室のドアが静かに閉まる。それは、彼に与える義理などない。彼女の最後の礼儀だった。健三はもう一杯酒を注ぎ、胸に広がる空虚な感覚は、疑念ではなく、正当な怒りなのだと自分に言い聞かせた。夜が明ける頃には、静香は彼の屋敷から、そして彼の人生から姿を消していた。持って行ったのは、小さなスーツケースと、くずかごの中で無残に引き裂かれた小切手の切れ端だけだった。健三はまだ知らなかった。19年の歳月が流れた後、運命が彼自身が目を背けた真実と向き合わせることになるということを。すべてを変えてしまう一つの墓石の隣で、東京の突き刺すような冬の空気が、静かの薄いコートを通り抜けていく。彼女は見慣れない通りを方向追いながら、小さなスーツケースを握りしめていた。かつて可能性の象徴だった壮大な超高層ビルが、今では牢獄の壁のようにそびえ立っている。涙は頬を伝う前に凍りついた。2万円。それが、健三が間違いなく彼女の口座を凍結させる前に ATM から引き出せた全額だった。家もなく、金もなく、そしてお腹の中には新しい命が宿っている。健三の残酷な不信にもかかわらず、彼の赤ん坊だ。考えるのよ、
静か、彼女は自分に囁きかけた。息が凍てつく空気の中で白く濁る。東京から出なければ、彼女は大学時代のルームメイト、由美のことを思い出した。大阪に住んでいるはずだ。最近は連絡が途絶えていたが、由美はいつも心優しい友人だった。望みは薄いかもしれないが、彼女にはそれしか選択肢がなかった。東京駅の夜行バス乗り場で、チケット係の退屈そうな表情は、彼が運賃を告げた時も変わらなかった。大阪まで片道8500円になります。静かの意が沈んだ。物乞いをするしかない。かつて想像だにしなかったことだ。彼女は練習した尊厳を保ちながら旅行者に近づいたが、向けられるのはそらされた視線と気まずい拒絶だけだった。誰もが私を詐欺師だと思っているんだわ。彼女は空腹街を締め付けるのを感じながら苦々しく思った。お嬢さん、大丈夫かい？使い古された手と親切な目をした年配の男性が彼女の前に立っていた。その表情のどこかが亡くなった彼女の父親を思い出させた。私、大阪に行かなければならないんです。彼女は言葉を詰まらせた。ここには行くところがなくて、彼は彼女を値踏みするように見た。しかしその視線には疑いではなく理解があった。わしも昔ホームレスだったことがある。彼はぽつりと言った。バブルが引けて何もかも失った。誰も助けてくれんかった時に手を差し伸べてくれた人がおったんじゃ。彼は古びた財布に手を入れるときっかりの運賃を彼女に手渡した。いつかこの恩を誰かに送ってやってくれ。頼むのはそれだけじゃ。バスの中の温かさも彼女の心の中の麻痺した感覚を溶かすことはできなかった。しかし東京の街が背後へと消えていくにつれて、静かはようやく息をつくことができた。私は生き延びる。生き延びなければならない。長い夜が明け、疲れ果て、方向感覚を失った彼女は、大阪の由美が住んでいるはずのアパートの前に立っていた。ドアをノックする心臓が激しく脈打つ。ドアが開き、見慣れた由美の顔が現れた。今は驚きに縁取られている。静か。一体どうしたの？他に行くところがなかったの？静かは、声が震えるのをこらえながら囁いた。健三さんに追い出されたの？静かがお腹に当てたかばうような手に気づくと、由美の表情は和らいだ。彼女は言葉もなく静かをきつく抱きしめた。中に入って由美はきっぱりと言った。もう大丈夫だから。アパートは小さかったが、ほんとカラフルな布で満たされた暖かい空間だった。由美がお茶を入れる間、静かはすべてを説明した。妊娠、健三の避難、そして突然のホームレス生活。ろくでなし、由美はつぶやいた。あなたはもっと幸せになるべきよ。その日初めて、静かの肩の力が抜けた。どうしたらいいかわからないの、由美。私、何も持っていない。由美はテーブル越しに手を伸ばし、彼女の手を握った。私と、その赤ちゃんがいるじゃない。一緒に何とかしましょう。その夜、由美のソファで借り物の毛布にくるまりながら、静かはまだ生まれぬ我が子に囁きかけた。私たちは大丈夫よ。必ず、大丈夫だから、まだどうすればいいのかはわからなかった。しかし、東京と大阪の間のどこかで、絶望は決意に変わっていた。健三は、最も大切なもの以外、すべてを奪い去った。彼女の尊厳と、その中に宿る尊い命を。静かは、由美のアパートの洗面所の鏡に映る自分を見つめた。手は、ここ数週間で少し膨らんできたお腹の上に置かれている。顔はやつれ、目には新たな疲労の色が浮かんでいた。しかし、そこには何か別のものもあった。静かな決意だ。いつまでも私の部屋に隠れているわけにはいかないわよ。その朝、由美は朝食をとりながら優しく言った。あなたがここにいるのは構わないけれど、あなたにはあなた自身の人生が必要よ。あなた自身と赤ちゃんのために、彼女は正しかった。静かが大阪に着いてから3週間が経った。由美の寛大さは命綱だったが、静かは借り物の空間と時間の上に未来を築くことはできないと分かっていた。キッチンのテーブルの上には、求人情報誌が開かれている。まるで囲まれたリストが、
可能性へのロードマップを描き出していた。静香はメソディカルに一つ一つ電話をかけていたが、返ってくるのは同じ答えだった。経験者のみ募集は終了しました。あるいは、彼女が妊娠していることを告げた時のためらいがちな沈黙。諦めないで由美は、教員の仕事に出かける前に彼女の肩を握って励ました。きっと何か見つかるわ。午後になって、静香は勇気を振り絞って、田中食堂のドアを開けた。店の窓にはいつも従業員募集の札が掲げられている、こじんまりとした店だった。ドアを開けるとベルが鳴り、コーヒーと焼き魚の香りが鼻をついた。いらっしゃい。何にしますか？カウンターの向こうで、白髪をきついお団子にまとめた、厳しそうな顔つきの女性が尋ねた。静香は咳払いをした。お仕事の募集を見て、来ました。後に知ることになるが、田中と名乗るその女性は、静香を値踏みするように一別し、その視線は彼女のお腹で一瞬止まった。接客の経験はありません。静香は認めた。でも、覚えるのは早いです。それに、彼女は一呼吸置いて、プライドを飲み込んだ。この仕事が、どうしても必要なのです。田中さんはエプロンで手を拭いた。きつい仕事だよ。お客さんは気難しい人も多いし、給料も良くはない。承知しています。いつから始められますか？そのシンプルな問いに、静香は涙が出そうになった。すぐにでも、田中さんはぶっきらぼうにうなずいた。じゃあ、明日の朝6時。遅れないようにね。その夜、静香は由美と祝杯をあげた。シャンパンの代わりに、二人で安い発泡性の日本酒を分かち合った。自立への第一歩ね。由美は乾杯した。あなたのことを誇りに思うわ、静香。なんてお礼を言ったらいいか。静香は声を詰まらせた。私があなたのドアを叩いた時、それが友達でしょう。由美は遮った。それに、あなただって同じことをしてくれたはずよ。翌朝、静香は夜明け前に目を覚ました。緊張感が彼女を準備へと駆り立てる。彼女が到着した時、食堂はすでに活気に満ちていた。カウンターにはトラックの運転手や早番の労働者たちがひしめいている。ほら、田中さんはプロンを突き出した。7番から14番テーブルがあなたの担当。コーヒーは常に入れたて。日替わり定食はこの黒板に書いてある。それと、誰にもバカにされたりするんじゃないよ。仕事は覚えることが多く、大変だった。静香は皿のトレイを落とし、注文を間違え、空腹の客の苛立ちに耐えた。午前中の半ばには足は痛み、背中は悲鳴を上げていた。しかし、彼女は弱音を吐くことを拒んだ。珍しく客足が途絶えた時、塩の容器を補充している彼女の隣に田中さんが現れた。あんた、思ったよりはやるじゃないか。それは手放しの称賛ではなかったが、静香は小さな達成感を覚えた。チャンスをくださって、ありがとうございますと彼女は答えた。田中さんの目が少し和らいだ。妊娠、何ヶ月だい？もうすぐ4ヶ月です。田中さんは思案深げにうなずいた。私の妹が市民病院で産科の看護のをやってるんだ。連絡先を教えてやるよ。妊婦検診が必要だろうからね。予期せぬ親切に、静香の喉が詰まった。ありがとうございます。日々は週へと溶けていき、日常が形作られていった。静香は田中食堂で早朝シフトをこなし、稼いだお金は1円たりとも無駄にしなかった。わずかなチップは、赤ちゃん基金と由美のきれいな字で書かれたガラス瓶に入れられた。夜には、地域情報誌を隅々まで読み、中古のベビー用品、無料の診療所、子育て教室などの情報を探した。初めての休日に、静香は地域の女性支援センターを訪れた。そこでレジーナと名乗るカウンセラーが、緊急医療扶助の申請を手伝い、シングルマザーのための支援グループを紹介してくれた。再出発する女性は、あなただけじゃないわ。レジーナは、分厚い情報のファイルを手渡しながら言った。そして、あなたが最後でもない。でも、あなたは正しいことをすべてやっているわ。その夜、由美のアパートのベランダに座り、夕日が街に黄金色の光を投げかけるのを眺めていると、静香は初めて赤ちゃんの胎動を感じた。
蝶の羽ばたきのような優しい動きだった。こんにちは、小さな子、彼女は囁いた。涙が頬を伝う。約束するわ。何があっても、あなたに良い人生を与えてあげるから。その頃、東京では、高橋健三のビジネス帝国が繁栄を続けていた。静香との離婚は即に成立した。彼女が不在だったため、手続きは笑えるほど簡単だった。彼は最終書類に署名しながら、安堵以外の何も感じないと自分に言い聞かせ、胸の奥に住み着いた空虚な痛みを無視した。静かな時間に、時折疑念が忍び寄ることがあった。もし彼女が真実を語っていたとしたら、もし医者たちが間違っていたとしたら。しかし、彼はそういった考えをすぐに追い払い、代わりに買収案件や利益率に集中した。彼は決して彼女を探さなかった。彼女がどこへ行ったのか、子供を産んだのかどうか、知ろうともしなかった。彼の心の中では、その章は閉じられ、ページは引き裂かれ、燃やされていた。彼が気づいていなかったのは、いつの日かその灰が再び舞い上がり、彼が逃れることのできない真実へと姿を変えることだった。一方、シカゴ、いや大阪では、旧姓の佐藤に戻った静香が、粘り強いレンガを一つ一つ積み上げるように未来を築いていた。それは彼女が思い描いていた人生ではなかった。しかし、ユミのアパートの冷蔵庫に貼られたエコ写真を見つめながら、彼女は予期せぬ感情を抱いていた。希望だ。大阪での新しい生活が始まって半年、静香は満たされているとは言えないまでも、彼女を支えるリズムに落ち着いていた。田中食堂での日々は、彼女に効率性と静かな尊厳というささやかな評判をもたらした。常連客は、彼女の担当席を希望し、気前の良いチップを置いていく。そのお金は、彼女が着実に増やしている貯金に加えられた。しかし、妊娠が進むにつれて、現実は制服のきつくなるウエストバンドのように押し寄せてきた。何時間も立ち仕事をしているため、背中は常に痛んだ。田中さんは、静香が見ていないと思っている時に、心配そうな視線を送るようになっていた。食堂で働き続ける以上の計画が必要よ。ある晩、ユミは中古のベビー用品店を一緒に見て回りながら言った。あなたと赤ちゃんを長期的に支えられる何かよ。静香は小さな青いセーターに指を滑らせた。わかってる。でも、何をすればいいの？大学も卒業していないし、経験のない妊婦を雇おうなんて人はいないわ。プログラムがあるわ、ユミは主張した。職業訓練とか、資格取得コースとか、もっと良い選択肢を与えてくれるものが。その夜、ユミが採点をしている間、静香は専門学校のパンフレットや職業能力開発の案内を熱心に読み込んだ。ある特定のプログラムが彼女の目を引いた。医療事務管理だ。訓練期間はわずか8ヶ月で、夜間クラスがあり、90% の就職率を誇っていた。これを彼女はパンフレットを指さしながらユミに言った。これなら私にもできるかもしれない。プログラムの費用は控えめだったが、それでも現在の彼女の視力では賄えなかった。それでも諦めずに、静香は専門学校のカウンセラーに予約を入れた。プログラムアドバイザーのリサは、静香の状況を手慣れた様子で、思いやりを持って聞いてくれた。シングルマザー向けの奨学金がありますと彼女は説明した。それに、分割払いの制度も。あなたが本気なら、私たちはこれを実現させることができます。本気です。静香はきっぱりと言った。私は、もっと良い何かを気づかなければならないんです。2週間後、静香は食堂のシフトが終わった後、週に3回、夜間クラスに通い始めた。疲労は圧倒的だったが、課題を一つ終えるたびに勝利を感じ、試験に合格するたびに、スーツケースとまだ生まれぬ子供だけを抱えて大阪に到着した絶望的な女性から一歩遠ざかる気がした。田中食堂では、田中さんが彼女の授業に合わせてスケジュールを調整してくれた。静香が期待していなかった優しさだった。私の母親もね、一人で4人の子供を育てたんだ。田中さんはぶっきらぼうに説明した。自分を良くしようと努力している人間は、誰だってチャンスを与えられるべきだよ。妊娠8ヶ月になる頃には、静香の勉強スケジュールは困難を極めていた。
足首は腫れ上がり、専門学校の教室のプラスチックの椅子は拷問器具のようだった。しかし、彼女は耐え抜き、客の注文の合間に課題をこなし、休憩時間には単語カードで勉強した。あなたは私が出会った中で一番頑固な人よ。ある夜、由美は開いた教科書に顔を押し付けてキッチンテーブルで眠っている静香を見つけていった。由美は共有のリビングルームをメーカーシフトの保育室に変えていた。ガレージセールで見つけたものや同僚の教師たちからのお下がりで飾り付けられている。隅にはベビーベッドが置かれ、その上には布製の星のモビールが吊るされている。星の一つ一つは夜の会話をしながら由美が縫ってくれたものだった。大したものじゃないけど由美は謝った。でも始まりよ。これが全てよ。静香は感謝の気持ちで胸がいっぱいになりながら囁いた。爽やかな10月の朝、静香が食堂の砂糖入れを補充している時に破水した。田中さんが自ら彼女を病院まで運転し、渋滞に悪態をつき、2つの赤信号を無視した。私の車でこの子を産むんじゃないよ、彼女は警告したが、その手は静香の手を安心させるように力強く握っていた。16時間後、佐藤海がこの世に生を受けた。3200g の完璧な赤ん坊で、豊かな黒髪と、ついに開かれた時には紛れもない高橋屋の青い瞳を持っていた。彼を腕に抱いた時、静香は過去の痛みを超越する、猛烈な、ひごまとな愛を感じた。こんにちは、私の愛しい子、彼女は囁いた。私たちは、やり遂げたのよ。由美と田中さんは交代で訪れ、実用的な贈り物を届け、静香が大切にする写真を撮ってくれた。新しい命の誕生に大喜びする祖父母も、葉巻を配って回る誇らしげな父親もいなかった。しかし、そこには豊かで、猛烈な愛があった。国を隔てた場所で、息子の誕生に気づくこともなく、高橋健三は記録的な不動産取引を成立させ、ペントハウスのオフィスで一人祝杯を挙げていた。成功では決して埋めることのできない、必要な空虚感を無視しながら。海が生まれてからの冬は、大阪がここ数十年で経験した中で最も寒い冬だった。静香は息子を中古の服で何枚も重ね着させてから、授業に出かけた。田中さんが短時間勤務での復帰を許してくれたことに感謝していた。仕事、学校、そして育児の間で、睡眠はめったに得られない贅沢品となった。特に厳しい夜には、由美が海を見てくれると主張し、静香が乳児を雪の中引きずり回すことなく授業に出られるようにしてくれた。これらの別離の瞬間は、実用的ではあったが、静香の心を締め付けた。あなたがいなかったことなんて、あの子は覚えてもいないわ。由美は彼女を安心させた。それに、あなたは彼のためにこれをやっているのよ。静香は彼女が正しいと分かっていた。しかし、罪悪感は、彼女の新しい人生におけるおなじみの伴侶として、根強く残っていた。自分は十分ではない。十分に与えられない。どうにかしてもっとあるべきなのだと、それは囁いた。静かな時間に、彼女は歴史を通じてシングルマザーたちがこのように感じてきたのだろうかと思った。常に引き裂かれ、絶えず不十分であると。それでも、すべてを価値あるものにする純粋な喜びの瞬間があった。ある朝、彼におむつを替えながら歌っていると現れた、歯茎を見せた不格好な笑顔。太陽の光の中で踊る誇りの粒子への彼の夢中な様子。彼が眠っている時の、彼女の胸にかかる彼の小さな体の重み。完璧で、信頼に満ちている。ある晩、期末試験の勉強をしながら、静香は海を膝に乗せ、医療請求コードを暗記しようとしながら優しくゆすっていた。集中力が分散することに苛立った彼はぐずり始め、その小さな顔は本格的な泣き声の準備のためにくしゃくしゃになった。海ちゃん、彼女は単語カードを脇に置いてつぶやいた。わかってるわ、ママはここにいるからね。彼女は彼を肩に抱き上げ、リズミカルに背中を叩いた。すると突然、彼女は彼の小さな手が、彼女の動きを意図的に真似て、彼女の肩を叩き返してくるのを感じた。この小さな仕草、この、あなたの声が聞こえるよ、あなたに依頼ているよ、という最初のコミュニケーションが、彼女の疲労を突き破り、涙が頬を伝ってこぼれた。ああ、
彼女は囁いた。あなたと私、きっと大丈夫よ。その夜、彼女は彼の誕生以来つけている日記にこう書いた。今日、息子が私に手を伸ばし返してくれた。とても小さなことだったけれど、それはとてつもなく大きく感じられた。彼はただの赤ん坊ではなく、一人の人間になりつつある。考えや感情を持ち、私に彼が理解していることを示す方法を持つ誰かに。これはすべての親が感じるものなのだろうか。この驚き、この恐れ、この圧倒的な愛。賢三は私たちのことを考えたりするのだろうか。彼が失っているものの空虚さを感じたりすることはあるのだろうか。いつか、海がその空虚さをあまり深く感じないことを願う。私に愛されることで、十分であることを願う。冬が春に溶ける頃、静かの決意は壊れない何かに固まっていた。彼女は可能な限り追加のシフトに入り、海が昼寝をしている間に勉強し、認定試験では指導教官さえも感心させるほどの高得点で合格した。彼女のプログラムの責任者は、静香がどんな医療機関にとっても貴重な人材になると確信し、彼女に求人情報を送り始めた。一方、東京では、高橋賢三の帝国がその容赦ない拡大を続けていた。彼は3つの新しい都市にオフィスを開設し、経営不振に陥っていた競合他社をその価値の数分の1で買収し、雑誌では日本で最も結婚したい独身男性の一人として特集された。記事は彼の以前の結婚について、子供たちが事態を複雑にする前に解消された短い結婚として、通りすがりに言及していた。ある夜遅く、オフィスでこれを読んだ賢三は、予期せぬ痛みを感じた。彼は何ヶ月も静かのことを考えないようにしていた。テレビ番組のコマーシャルのように、彼らの生活の記憶を飛ばすように自分を訓練していた。しかし、彼らの結婚が彼の成功物語の脚中にまで縮小されているのを見て、何かが彼を動揺させた。彼は、初めてではないが、彼女がどうなったのか疑問に思った。彼女は子供を産んだのか。男の子か、女の子か。彼女は愛する他の誰かを見つけたのか、彼女が望むものを与えられる誰かを。これらの考えは、白氷を踏むように危険に感じられた。彼はすぐにそれらをシャットダウンし、もう一杯スコッチを注ぎ、彼の注意を要求する四半期ごとの予測に目を向けた。不動産開発は、干渉や後悔の上には成り立たない。大阪に戻ると、静香は地元の評判の良い小児科医院からのオファーを受け取った。給与は控えめだったが、安定的で、彼女と海の両方の健康保険を含む福利厚生がついていた。オフィスマネージャーは彼女の資格に感銘を受け、彼女がシングルマザーであることにも動じなかった。静香が望むことさえあえてしなかった組み合わせだった。その夜、彼女と由美は珍しい贅沢で祝った。近所のタイ料理レストランからのテイクアウトと、安価なワインのボトルだ。新しい始まりに由美は乾杯し、小さなキッチンでグラスが鳴った。そして、それを可能にしてくれる友人たちに静香は、言葉では言い表せない感謝を込めて付け加えた。後で、ベビーベッドで眠る海を見ながら、彼の小さな胸が息をするたびに上下するのを見ていると、静香は、東京でのあの運命の夜以来、経験したことのない何かを感じた。希望だ。ただ生き残るための絶望的な希望ではなく、可能性という温かく、広がる希望だ。私たちは大丈夫よ、彼女は眠っている息子に囁いた。それは、彼女がついに守れると信じた約束だった。5年という歳月は、愛読書のページをめくるように過ぎていった。静香の小児科医院での役職は、受付担当から医療事務長へと変わっていた。彼女の物静かな有能さは、医師や患者たちからの尊敬を勝ち得ていた。ささやかな昇給と年一度のボーナスのおかげで、彼女はついに由美のアパートを出て、家族向けの地区にある小さな 2DK の部屋に引っ越すことができた。新しい住まいは、東京の基準で言えば決して立派なものではなく、かつて賢三と暮らした豪邸とは比べ物にもならなかった。しかし、それは彼らの家だった。海が自分の部屋を持てる場所。壁は、ある週末に彼女が空色に塗った。おもちゃがリビングの床に心置きなく散らばっていてもいい場所。廊下には、
彼らの小さな家族の写真が並べられている場所だった。海の5歳の誕生日、静香は彼を中古の自転車で驚かせた。赤いペンキは少し剥げていたが、補助輪は頑丈だった。子供だけが表現できる特別な喜びで輝く彼の顔は、彼女がそれを買うために取ったすべての追加シフトの価値があった。今すぐ試しに行ってもいい、ママ。お願い。彼はすでに自転車をドアの方へ押そうとしながら懇願した。もちろんよ、誕生日の主役さん。彼女は笑いながら鍵をつかんだ。公園で、彼女は彼が心もとない足取りで小道を進むのを見守った。彼女によく似た黒髪が、そよ風になびいている。しかし、その鋭く、冬の氷のように青い瞳は、すべて建造のものだった。時々、海の無邪気な視線を通して、彼の父親が自分を見返しているのを見ると、息が止まりそうになった。見てて、ママ。彼はよろよろと一周するごとに自信をつけながら叫んだ。見てるわよ、愛しい子。すごく上手よ。その夜、ユミと、フィアスリ否定するだろうが、サロゲートな祖母のようになった田中さんと一緒に誕生日ケーキを食べた後、静香は疲れかけた海をベッドに寝かしつけた。ママ、彼は眠そうに尋ねた。学校の智也くんがね、みんなにはパパがいるんだって。僕のパパはどこ？彼の誕生以来、ずっと覚悟していた質問だったが、それでもパンチのように重く響いた。静香は彼のベッドの端に腰掛け、慎重に言葉を選んだ。あなたのお父さんはね、遠いところに住んでいるの。東京っていう街で、高いビルを建てるお仕事をしているのよ。どうして一緒に住んでないの？静香は彼の髪を撫でた。時々ね、大人たちは理解するのが難しい選択をすることがあるの。あなたが生まれる前、お父さんとママは一緒にいることができなくなってしまったの。でも、それはあなたのせいでは全くないのよ。僕に会いたくないの。ああ、海。彼女は胸が張り裂けそうになりながらため息をついた。お父さんはずっと前に選択をしたの。でも、あなたにはママがいるし、ユミおばさんも、それに、私がいないと思ってこっそりクッキーをくれる、気難しい田中さんもいるわ。海はこれを考えているようだった。彼のまぶたが重くなっていく。パパが僕のこと、知ってたらいいのにな。いつか、そうなるかもしれないわね。彼女は囁いた。建造に連絡するつもりは毛頭なかったが、一度燃え落ちた橋は、灰のままにしておく方が良いこともある。国を隔てた場所で、高橋建造は最新の超高層ビルの完成を、屋上での高級なパーティーで祝っていた。52歳になっても、彼は東京で最も結婚したい独身男性の一人であり続けたが、その肩書きの華やかさはとうに色あせていた。彼の恋愛は長続きしなかった。女性たちは彼の富と権力に引きつけられるが、やがて彼の感情的な距離、仕事への執着、そして真につながることのできない不器用さにうんざりしていくのだった。時折、珍しく正直な瞬間に、彼は自分の功績の空虚さを認めた。ガラスと鋼鉄の塔は、毎晩響き渡るペントハウスに一人で帰るとき、何の意味も持たなかった。しかし、あり得たかもしれないものの廃墟を検証するよりも、もう一つビルを建てる方が簡単だった。海が10歳になる頃には、彼は素早い頭脳と優しい心を持つ、思慮深い少年に成長していた。彼の部屋は、建築や高層ビルに関する図書館の本で埋め尽くされていた。その興味は、時々、彼の父親との無意識のつながりのせいで、静かの胸を痛ませた。ママ、これ見て。ある晩、海は借りてきた建築の本に載っている、洗練された超高層ビルの写真を指さしながら興奮していった。これ、高橋エンタープライズが去年建てたんだって。それって、ママが佐藤に戻す前の、僕の名字だよね。静香は言葉を止め、建造が彼らの会話に入り込んでくるときにいつも感じる、胸の締め付けを感じた。ええ、そうよ。それは私の結婚していた時の名字。じゃあ、僕のパパがこれを建てたんだ。彼の、痛いほど見慣れた青い瞳が、予期せぬ誇りで輝いた。彼の会社がね。彼女は慎重に答えた。あなたのお父さんは、ビジネスで成功しているのよ。海は建物の画像を思慮深く見つめた。最初に模型とか作るのかな。
僕にもできるかも。理科の自由研究、得意だって先生が言ってたもん。静香は微笑み、彼の髪をくしゃくしゃにした。あなたは、やろうと決めたことは何でもできるわ、海。それは、私たち二人から受け継いだものよ。これらの瞬間、無邪気な質問、彼の半分の遺産に対する自然な好奇心は、決して楽にはならなかった。しかし、静香はずっと前に自分自身に約束をしていた。彼女は海に建造について決して嘘をつかない。そして、憎しみで彼を毒することも決してしない、と。彼女が語る物語は、簡略化されてはいたが、真実だった。彼の父親は、彼が自分の子であると疑い、彼らを隔てる選択をし、遠くで違う人生を送っている、と。彼女が自分の中に秘めていたのは、より暗い詳細だった。建造がどれほど残酷に彼女を退けたか、彼が彼女の不貞をどれほど非難したか、彼女を消すためにお金を提示したこと。いくつかの真実は、子供の肩には重すぎる。建造の不在にもかかわらず、あるいは、おそらくそのおかげで、静香は、海が本当に重要な価値観を理解して成長するようにと固く決意していた。彼女は模範を通して彼に教えた。勤勉に働き、他人に優しさを持って接し、質素な喜びを見出すこと。彼らの土曜日の日課は神聖なものになった。午前中は元の動物保護施設でボランティア活動をする。神経質な犬に対する海の優しい接し方は、目を見張るものがあった。それから、新鮮な野菜を求めて朝市へ。午後は一緒に料理をしたり、図書館の割引パスで美術館を訪れたりして過ごした。お金は依然として厳しかったが、静香は慎重に管理した。海の学校の服はサイクルショップで買ったものだったが、いつも清潔で、きちんと繕われていた。誕生日パーティーはささやかだったが、創造性に富んでいた。クリスマスプレゼントは少ないかもしれないが、思いやりを込めて選ばれていた。海の学校で家系図を作る課題が出された時、静香は彼が適切な枝に建造の名前を置くのを手伝った。建造の両親の欄には、不明と書いた。彼女は彼らに会ったことがなく、めったに自分の子供時代を語らない夫から、冷たい話を聞いただけだった。いつか、会えるかもしれないね。家系図を作りながら、海は事実を述べるように言った。そしたら、もっと枝を埋められる。静香の手が震え、鉛筆の線を汚してしまった。そうね。彼女は、彼の希望を打ち砕きたくない一方で、そのような出会いがどれほどありえないかを知りながら言った。でもね、海、家族っていうのは、ただ木の枝のことだけじゃないのよ。それは、誰があなたを愛しているか、誰があなたのそばにいてくれるか、誰がそこにいることであなたの人生をより良くしてくれるか、ということなの。弓おばさんとか、田中さんみたいに。その通りを彼女は微笑んだ。血ではなく、友情から築き上げた家族に感謝しながら。その夜、眠っている海を見ながら、静香はこの子がどれほど完全に自分を変えたかに驚嘆した。彼の前は、彼女は失ったものによって定義される女性だった。彼の後は、彼女は見つけたものによって定義される誰かになった。自分が持っているとは知らなかった強さ。最小の瞬間にある喜び。自分自身を超えた目的。建造が東京で何を建てていようと、それは彼女がここで建てているものとは比べ物にならなかった。思いやりと勇気の両方を持つ一人の人間。いつの日か、彼の父親が決してなれなかったような男になるかもしれない少年。合格通知書は火曜日の午後に届いた。重厚なクリーム色の封筒に東京大学の紋章がくっきりと印刷されている。静香はそれを見つめ、キッチンのカウンターの上に置いたまま、海が高校生活最後の日から帰ってくるのを待っていた。彼女が東京を何も持たずに逃げ出してから19年の歳月が流れていた。今、彼女の息子、聡明で心優しい海は、かつて彼女が彼に与えることを夢見ることしかできなかった可能性の入り口に立っている。ついに玄関のドアが開くと、静香の心臓は高鳴った。
身長180センチはあろうかという海が現れた。色あせたジーンズとフランネルのシャツを着た彼はとても大人びて見え、時々、彼女はまだそれが信じられなかった。彼女は封筒を指さしながら簡潔に言った。海は凍りついた。彼の青い目、逃れられない高橋家の目が大きく見開かれた。それって、東大の彼女はうなずいた。あなたの第一志望の彼の手は封筒を手に取るとき、わずかに震えていた。開けられないよ。ママが開けて、彼女は首を振った。これは、あなたの瞬間よ、海。なんて書いてあろうと、彼が封を切り、手紙を広げるのを、彼女は見守った。彼の表情は、緊張から、信じられないという思いへ、そして純粋な喜びへと変わっていった。受かった彼は囁いた。特待生で、静かの中を駆け巡った誇りは、圧倒的だった。この聡明な若者、彼女の息子は、家柄や富によってではなく、彼自身の力で、国内で最も権威のある大学の一つへの道を勝ち取ったのだ。あなたならできるって、分かってたわ。彼女は、感情で声を詰まらせながら彼を抱きしめた。ずっと、分かってた。その夜遅く、最初の興奮が落ち着き、由美と田中さんに電話で知らせ、海の好きなパスタで祝った後、現実が忍び寄り始めた。東大は、東京にある。海がこれまでいたどの場所よりも、建造の近くに。ねえ、ママ。夕食の皿を一緒に洗いながら、海は静かに言った。調べてみたんだ。高橋エンタープライズ、東京に本社があるんだね。静かの手が、石鹸の泡の中で止まった。別に、連絡を取るって言ってるわけじゃないんだ。彼は慎重に続けた。ただ、知ってるってことを、ママに知っておいてほしかったんだ。彼女はうなずき、意図的に集中して作業を再開した。あなたの人生よ、海。あなたの選択。それについて、あなた自身で決断できる年齢だわ。もし、いつか会ってみようとしたら、ママは、傷つく。その質問は、正直で、避けられないものとして、二人の間に漂った。静香はゆっくりと手を乾かし、息子に向き直った。あなたをどれだけ愛しているかは、何も変わらないわ。彼女はついに言った。そして、あなたがどんな人間になったかを、私がどれだけ誇りに思っているかも、何も変わらない。そう言っても、私にとって、それが複雑なことじゃないってふりはできないわ。海はうなずき、理解が二人の間を行き交った。会いたいかどうかも、まだわからない。ただ、何か、空白の部分があるような気がして。わかってるわ。彼女は、彼の方を包みながら囁いた。私なりに、それを埋めようと最善を尽くしてきたつもりよ。ママはやってくれたよ。彼は激しく言った。大切なものを、全部で埋めてくれた。夏はあまりにも早く過ぎ去っていった。準備と期待が入り混じった、ぼんやりとした時間。静香は、海が寮生活で必要なものを買うのを手伝い、教科書を調べ、彼の履修計画を立てるのを手伝った。彼女は自分の不安を胸にしまった。奨学金があるとはいえ、お金に対する不安。彼が家から遠く離れてしまうことへの不安。そして、彼が高橋という名前と遺産に遭遇した時に何が起こるかもしれないかという不安。引っ越しの日、彼の小さな寮の部屋に立ち、静香は平静を保とうと必死だった。この別れは避けられないことであり、健全なことであり、彼女が実現させるために懸命に働いてきたことそのものだった。それなのに、まるで心臓が二つに引き裂かれるような気がした。いつでも電話してきてね。彼女は、不必要に彼のベッドカバーを直しながら言った。昼でも、夜でも。わかってるよ、ママ。彼は、彼女のそわそわした態度に辛抱強く約束した。寮の前での彼らの別れは、短かった。海は新しいショーを始めることに意欲的で、静香は自分の感情で彼に負担をかけないと決めていた。後になって、一人で大阪に戻る新幹線の中で初めて、彼女は自分に泣くことを許した。彼らが共に乗り越えてきたすべてのこと、そして、父親の名前が制服の旗のようにビルを飾る街で彼を待つ、不確かな未来のために流す、静かな涙だった。東京大学は、
秋のエネルギーで活気に満ちていた。海は最初の楽器にすぐに馴染んだ。彼の建築設計の授業はすぐにお気に入りになった。彼の天賦の才能は構造原理に対する彼の生来の理解の皮肉を知らない教授たちから称賛を得た。爽やかな10月の午後、海はルームメイトの拓也と丸の内を歩いているとき、突然立ち止まった。彼の注意は巨大で光り輝くタワーに捉えられていた。拓也は彼の視線を追っていった。すごいだろ。あれ、高橋フィナンシャルセンターだよ。去年完成したばっかりなんだ。海は凍りついたまま立っていた。エントランスの上に洗練された金属の文字で輝く父親の名前を見つめながら。ああ、彼はどうにか言った。すごいな。おい、大丈夫か。幽霊でも見たような顔してるぞ。そんなとこだよ、海はつぶやいた。その夜、寮の部屋で一人、海はラップトップを開き、検索バーに高橋健三と打ち込んだ。もちろん、以前にもやったことはあった。しかし、いつもこっそりと母親を裏切っているような罪悪感を覚えながら、今回は違って感じられた。もっと緊急で、もっと必要なことのように。検索結果が画面に滝のように流れ落ちた。経済誌のプロフィール、新聞のインタビュー、不動産開発のニュース。画像には60代の銀髪で鋭い目つきの威厳のある男性が写っていた。いつも火の打ちどころのない服装で、社交的なイベントで写真に撮られていても、しばしば一人だった。あるビジネス誌の記事が彼の目を引いた。高橋健三、孤高の帝国建設者。彼はクリックし、プロフィールをざっと読んだ。それは彼の父親を、聡明だが孤立しており、尊敬されているが恐れられ、成功しているが見たところ満たされていない人物として描いていた。2度の失敗した結婚にもかかわらず記事は記していた。高橋氏には子供がおらず、その莫大な財産に対する明確な後継者もいない、子供がいない。その言葉は物理的な打撃のように海を襲った。彼は存在する。それなのに、高橋健三の人生の公式な物語の中では、彼は存在しなかった。さらに調べると、高橋エンタープライズの本社が、彼の寮からわずか数キロしか離れていないことが分かった。その近さは、恐ろしくもあり、磁石のように魅力的でもあった。まるで、何年も離れていた後、目に見えない何かの力が、彼らを同じ軌道に引き込んでいるかのようだった。翌朝、海は自分がその高橋ビルを通り過ぎ、出入りする人々を研究していることに気づいた。彼らの中に、彼の父親を個人的に知っている人はいるだろうか。もし彼らが自分をよく見たら、その類似点に気づくだろうか、と。彼はこの日課を何日も続けた。繰り返し引き寄せられ、勇気を集めていた。彼は誰にも言わなかった。拓也にも、大学の新しい友人たちにも、そしてもちろん、定期的な電話での母親にも。授業はどう？静香は尋ねる。彼は、父親の建物を研究して得た技術で設計しているという事実を省略して、自分のプロジェクトについて詳しく説明する。ちゃんと食べてる？彼女は心配する。彼は、高橋ビルを発見して以来、食欲を失っていることには触れず、学食の食事について彼女を安心させる。ついに、雨に濡れた金曜日に、海は決心をした。彼の一番良い服、ダークジーンズにボタンダウンのシャツ、そして母親が卒業祝いとして何ヶ月も貯金して買ってくれたブレザーを着て、彼は高橋エンタープライズのロビーに足を踏み入れた。内部は、彼が想像していた通りだった。吹き抜けの天井、大理石の床、おそらく彼の母親の年収よりも高価な、趣味の良いアートワーク。受付で、40代の洗練された女性が期待するように顔を上げた。ご用件を伺います。海の心臓が胸の中で雷のように鳴り響き、血が耳の中で轟音を立てた。彼は母親のことを思った。彼女の犠牲、彼女の静かな強さを。彼は自分の家系図の空白、子供の頃から彼を悩ませてきた疑問を思った。彼は、このビルの名を飾り、彼の血を分かち、彼の拒絶が生まれる前から彼の人生を形作ってきた男のことを思った。
はい、彼はついに声を見つけていった。高橋健三さんにお会いしたいのですが、彼女の完璧に整えられた眉が片方上がった。お約束はございますか？いえ、海は認めた。でも、彼は私に会いたいはずです。失礼ですが、お名前は？海は背筋を伸ばした。19年分の重みが彼の肩にのしかかるのを感じながら、彼はこれまで声に出したことのない言葉を口にした。彼の息子です。受付の女性のプロフェッショナルな仮面が一瞬滑り落ちた。彼女の目は大きく見開かれ、信じられないという表情が浮かんだが、すぐに冷静さを取り戻した。高橋がお会いになるか、確認いたします。恐れ入りますが、お名前をもう一度。佐藤、海です。彼女はスマートなガラスのドアの向こうに消え、海は鳴り響く心臓の音とともに一人残された。静まり返ったロビーは、まるで巨大な大理石の墓のようだった。数分が永遠のように感じられた後、ドアが再び開き、屈強な警備員が現れた。高橋様がお会いになります。こちらへ。エレベーターが音もなく上昇する間、海は自分の呼吸を整えようと必死だった。これから会うのは、ただの億万長者ではない。彼の半分のルーツであり、彼の人生最大の空白そのものだった。最上階の役員室は、ミニマリスト的で、力強く、床から天井までの窓からは東京のスカイラインが一望できた。その絶景を背に、巨大な黒炭のデスクの後ろに、高橋健三が座っていた。写真で見るのとは違う、生身の彼が放つ圧倒的な威圧感に、海は息を飲んだ。顔立ちは紛れもなく自分と似ている。特に、あの鋭く、凍てつくような青い瞳は。私を下がらせろ。健三は警備員に命じ、部屋には静寂が訪れた。二人がきりになると、健三が口火を切った。その声は、制御されてはいるが、底流に緊張をはらんでいた。受付の者が、私の息子だと名乗る者が来たと報告してきたが、海は唾を飲み込み、練習してきた言葉を口にした。あなたの息子です。母は佐藤静香。あなたは高橋静香として知っていたはずです。19年前、僕を身ごもったことで、あなたが追い出した女性です。健三の表情は動かなかったが、その目は海を分析するように、値踏みするように見つめていた。なるほど。それで、何が望みだ。金か。養育費のつもりか、それとも手節礼金か。その言葉は、冷たい刃のように海の胸を刺した。あなたのような人間には、それ以外の理由が想像できないのでしょうね。海は、自分でも驚くほど落ち着いた声で返した。あなたのお金は1円もいりません。僕は東大に、特待生で通っています。僕がここに来たのは、ただ理解したかっただけです。どうして自分の子供を、一度も振り返ることなく捨てることができたのか。その答えを、あなたの口から聞くために、健三はゆっくりと立ち上がり、窓辺へ歩いた。まるで自分の帝国を見下ろす王のように。答えだと。答えは単純だ。お前の母親が私を裏切った。それだけだ。私には子供ができない体だと、最高の医者たちが証明していた。議論の余地はなかった。検査をすることもできたはずだ。真実を確かめる機会はあったはずだ。海は食い下がった。でも、あなたはしなかった。自分のプライドが真実よりも大事だったからでしょう。その言葉に、健三の肩がかすかに揺れたように見えた。彼は振り返り、その目に初めて、冷徹さ以外の何か、一瞬の動揺のようなものが浮かんだ。目的がないのなら、もう帰れ。私には仕事がある。海は背を向けた。長年、彼の想像を支配してきたこの出会いは、あまりにも空虚で、そして悲しいものだった。彼は何も得られなかったが、同時に全てを理解した。この男は、愛よりもプライドを、信頼よりも疑いを選ぶ人間なのだと。彼は振り返ることなく、その場を去った。東京の喧騒の中を何時間も歩き続けた後、彼は公園のベンチに座り、母親に電話をかけた。声を震わせながら、彼は全てを話した。静香は、ただ黙って息子の言葉に耳を傾けていた。
海が話し終えると、彼女は優しく、しかし確固とした声で言った。あなたは答えを見つけに行ったのよ、海。そして、見つけたの。あの大きな影の正体は、ただの孤独でプライミの高い男だった。それだけよ。あなたはもう、その影に怯える必要はないの。その言葉は、海の心に深く染み渡った。数ヶ月が過ぎ、季節は冬へと移り変わっていた。海は大学での課題に没頭し、健三との出会いを心の隅に押しやろうとしていた。そんなある日、見知らぬ番号から電話がかかってきた。佐藤海様の携帯電話でしょうか。私、高橋健三の秘書をしておりますものです。海は息を止めた。高橋が、子宮を愛したいと申しております。海の最初の反応は拒絶だった。しかし、声の調子に尋常でないものを感じ、彼は翌日、再びあのビルを訪れた。だが、案内されたのは役員室ではなく、都内の大学病院の特別室だった。ベッドに横たわる健三は、数ヶ月前とは比べ物にならないほど衰弱し、やつれていた。かつての威圧感は消え失せ、死の影がその顔に深く刻まれていた。来てくれて、感謝する健三の声はかすれていた。君に会った後、どうにも体の調子がおかしくてな。精密検査を受けた。膵臓がんだ。ステージ4。もう、長くはない。その言葉は、二人の間に重く垂れ込めた。海は、予期せぬ感情の波に襲われた。それは悲しみではなかったが、それに近い何か、人間の根源的な儚さに対する恐れだった。お悔やみ申し上げます。彼は、心からそう言った。私は間違っていた。健三は続けた。お前の母親について。そして、お前について。19年間、ずっと間違っていた。医者たちを、そして何より自分自身の傲慢さを信じた。君の母親を信じることよりも、自分のプライドを守ることを選んだ。それが、私の人生最大の過ちだ。君のあの青い目を見たとき、私は、自分が犯した過ちの途方もない大きさに、生まれて初めて打ちのめされたのだ。その日を境に、彼らの奇妙な関係が始まった。週に一度、海は病院を訪れた。ぎこちない会話は、次第に深いものへと変わっていった。海は、母親が女手一つで彼を育てた質素だが愛情に満ちた子供時代について語った。健三は、愛情が功績によって図られる家庭で育った。彼自身の空虚な子供時代について語った。それは言い訳ではなく、一つの文脈の提示だった。これをある日、健三は震える手で分厚い封筒を海に差し出した。私の遺言状の写しだ。すべてを君に残す。海は首を振った。いりません。知っている。健三は珍しく穏やかな笑みを浮かべた。だからこそ、君が受け取るべきなのだ。これは代償や保証ではない。承認だ。君は私の息子だ。私が決して得るに値しなかった最高の宝だ。3日後、高橋健三は眠るように息を引き取った。葬儀は彼の人生を象徴するように大規模でビジネスライクで、そして本物の悲しみに欠けていた。集まった人々は彼の死を悼むのではなく、彼の帝国がどうなるかを囁き合っていた。海の頼みで、静香も大阪から駆けつけていた。黒い礼服に身を包んだ彼女は、式の後方で静かに佇んでいた。健三のためではない。人生のこの大きな章を、一人で閉じるにはあまりにも重すぎる息子のために。約束通り、健三の莫大な遺産はすべて海のものとなった。不動産帝国、世界中の資産、美術品のコレクション。その価値は、想像を絶するものだった。数週間後、東京湾を見下ろす公園のベンチに座りながら、静香は尋ねた。これから、どうするの？財団を設立しようと思ってるんだ。海は、穏やかな海面を見つめながら言った。ママのような、一人で子供を育てる親が、教育を受けられるように支援するための財団を。奨学金や、保育支援、住居手当とか、昔のママを助けられたであろう。すべてのものを。ママが僕にくれたみたいに、チャンスを与えるための財団をね。
静の目が涙で潤んだ。素晴らしいわ、海。あなたらしい。それと、東大に建築学の奨学金制度を作りたい。家柄やコネではなく、純粋な才能と情熱で評価されるためのものを、彼は一息置いて続けた。名前は、二人の名前にちなんでつけようと思ってるんだ。高橋・佐藤記念奨学金って。過去を消すんじゃなくて、新しい何かを生み出すために、その象徴的な意味は、静にも痛いほど伝わった。かつて引き裂かれた二つの名前が一つになり、痛みを伴う歴史から、意味のある何かを想像する。許しと未来への意志の表明だった。夕日が湾を琥珀色と金色に染める中、海は母親の手に自分の手を重ねた。僕は長い間、彼の不在を恨み、彼が何者なのかを考えてきた。でも、もし彼が僕たちのそばにいたら、僕の人生は全く違うものになっていただろう。良くも、悪も。そうね、静も同意した。やっと、すべてを受け入れられた気がする。彼の拒絶が、あなたの強さにつながった。私たちの苦労が、お金では買えない価値観をあなたに与えた。そして、彼の最後の贖罪でさえ、他の人を助ける機会を生み出した。静は息子の肩に腕を回し、そのたくましい体に寄りかかった。私があなたの存在を知った瞬間から、あなたは私の人生に目的を与えてくれたのを彼女は簡潔に言った。他のすべてのこと、苦難も、勝利も、この予期せぬ遺産でさえも、それはすべて、私たち二人の旅の一部だったのよ。東京の街に夜の蝶が降りる頃、母と息子は未来へと向き直った。過去の教訓を携えながらも、もはやその影に縛られることなく。痛みは癒え、許しが与えられ、壊れた家族の物語は、予期せぬ希望の遺産へと生まれ変わったのだった。